歴史に名を残す。バラの町福山にライブミュージックスポットオープン。グランドソウルカフェガンズ、バンドライブからパーティーまで大型ホールでやってみませんか。あなたのサウンドをお待ちしています。グランドソウルカフェガンズ、電話 084-927-0071。 死に直の子。この番組は君の部屋をライブハウスにするミュージックビンゴ。この番組の提供はガンズミュージックエンターテインメントの提供でお届けいたします。皆さんこんばんは。こんばんは。はい、ということでですね、まあもう夏も終わりですか。一応な、一応、今年セミ鳴くの遅かったよね。遅かったな。雨が長かったからでしょう、ね、え、もしかしてあのいろいろとなんですか、さなぎにからこうなるじゃないですか、うん、出てきて、うん、雨にやられたやつが相当いるんですか。あのね、道路にね、うん、抜け切らずに亡くなってるセミちゃんいた。かわいそうです、ね、そう、お母ちゃんと一緒にさ、うん、この子ミンとも言わずに7年頑張ったのにねって言って、うん、であれみんな時期合わさないとほらあの繁殖のこともあるから、うん、多分ね、そうだからみんな割合同じ時期にゴーンと出てきてまたお亡くなりになってて、まあいろんな意味でですね、うん、でも今あの生き残ってるやつらがめちゃくちゃ元気が良すぎてすごいよね。すごいです。シャーシャーミーミーってあのグランドソウルカフェガンズの前にもですね、寒桜が植わってるんですけど、はいはいはい、そこにもね、あのもうセミがでうちの店の前の桜にはセミが少ないんですよ、うん、隣の方がちょっと木が大きくてそっちに。なるほど。実はミミによく鳴いてて、うん、でうちの店の前 の, さあのセミは、うんうん、それに気づくんですよね、うん、あの大きい方飛んでいってるあっちの方が大衆心みんなおるって。そうそう、みんなおる。あ、虫もそうなんじゃと思って、うん、なんなと思ってね、ちょっとブカッときました。言うてやり密よお前ら。そうそうそう、ほんまに気をつけてもらいたいと思います。わからんですからね、セミも映るかもしれないですよね、うんうん、猫も犬もあるからね、あるからね、うん、もう何が縁か悪いんかよ、わからんことになってきてますけど、うん、まああのもう毎週言ってますけど、もうご自愛くださいしかないですよ。ほんまな、うん、と、うん、もうマスク、手洗い、消毒、うん、空気換気、密にならない、もうこれで不意味の、ね、マスクしてない人多すぎる。ちょっと若い方あの結構増えてますね、うん、してない方、うん、確かにね、通勤通学の時に自転車こぎながらマスクっていうのも辛いのもよくわかります、まあでもそこは多分大丈夫なんでしょう。でもそれも厳密に言えば近く通ってる人とかね。あ、まあね、あ、そうか、あの、うん、中国とか台湾ってあのバイクがすごいじゃないですか、うん、もうびっくりするぐらいの量でしょう、うん、まああの人たちは絶対マスクしていかないと密ですよ、密、うん、だってそういう排気ガスだって悪いよね、うん、割合のマスク率は高いはずなんですけど、うん、そういった意味ではね、うん、中国の方はね、うん、何で映ってるのかがもうよく分かりませんけれども、うん、まあ、GoTo なやらとかいろいろありますけれども、はい、行け言うたり行くな言うたりも今もう大ごとになっておりますけどね。まあでもね、うん、ほとんど の幼馴染が、うん、お盆休み帰ってきませんでしたよ、うん、まあだからそういった意味でもあのテレビ電話、あのスマートフォンなんかで、ね、そうな、できるとね、うん、いいじゃないですか、うん、ね、うん、ね、あれ国民の方がさ、うん、正常な判断ができるというか、多分国が言ったからって乗っかんないみたいな、 GoTo しませんよ、うん、しませんよっていう、うん、その自粛のモードの人の方が全然多いと思うよ。いや、もうあのそうあるべきだと思うし、もうそれに左右されて国がちょっと動いたりとかするじゃないですか、うん、あのネットで叩かれてね、うんうん、まあ、あの叩きすぎの場合もありますけれども、まあ、でもね、皆さん頑張ってないことはないんですよ、うん、やってる、やって、うん、あの、うん、頑張ってる人もいるし、うん、そうでない方もいるかもしれないけれども、はい、まあ、とりあえずあの皆さんあれですね、収束に向けてあの菌を撒き散らさないように、ね、ちょっと気をつけながら、そう、私たちも注意して頑張ってやっていきたいと思います、うん、はい、ライブパーソナリティーバカンさんと MC ブサイクと、そしてジュンです。以上のメンバーでレディオビングスタジオよりお届けいたします。ワックスナンバーは 084-920-8765 0842-8765 ミュージックビンゴスタートです。
純のジェイズコレクションのコーナーなんですが、本日はこの方がゲストにいらしてくださっております。大好きで大好きでたまらないこの方です。それでは自己紹介よろしくお願いいたします。はい、清水まりこと申します。25年前に親子坂でデビューさせていただいて本当にお世話になってます。今日はじゅんちゃんからお声掛けいただきまして、としぎさん、のぞさん、皆さんとご一緒できるの楽しみです。皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。デビュー25年、もう大御所中の大御所じゃないですか。で、まあ、歴史的にはね、本当にびっくりですね。そんなに時が経ってしまうなんて自分でも驚いてます。これ25年前デビューのきっかけっていうのは清水さん何だったんです？はい、島のブルースで大ヒットなさった、はい、三沢明美さんの下で、はい、6年間の付き人前歌をさせて、はい、それがきっかけで、まあ、そろそろデビューを全国デビューさせてあげようかということ で、うん、あ、はい、でたまたま私の母親が、はい、早くに亡くなって自分に育てられたということもあったもんですから、ちょうどこの子にぴったりの曲があるということで、父娘坂と書いて親子坂と、あ、なるほどね、はい、デビューさせていただきました。もう清水さん、ずいぶんご苦労されてデビューっていう形ですね。全然いいなさってると思います。いや、もうなぜならめちゃくちゃ優しいんですよ。あ、本当に上から叩かれっていう昭和の昭和のあの悪しき伝統が残ってる時代の。でも結構小ずるいですよ。騙されてます。いや調子がいいです、はい。まあそんな感じで25周年ということで、まあこれ節目の年ですよね、今年は。本来はそうですね、去年の10月から今年の10月にかけて25周年です、はい。でいろいろイベントも企画されてたと思うんですけれども、はい、このコロナでどんな影響を受けられてます？そうですね、おかげさまで去年の9月1日から全国各地、はい、まあ本当に皆さんのご協力ご尽力いただいて、はい、歩かせていただいたんですけども、今年は実は、まあ、ちょっとふるさとの山梨県にファイナルを決めようと思って、それで去年まではちょっと12月31日までは何ですか、頑張ろうと思って、紅白歌合戦も辞退してとか、はい、いやいやそれぐらい冗談言えるぐらいの点数だってしまったんですけど、とにかく今年は、肥やそうと思ってたんですね、なのでスケジュールも実は少なくして、背中の何ですか、そのなんて羽が全部抜きすぎちゃってる状態が去年一生懸命皆さんのお力いただいて、なので今年は何かを作ったりとかお勉強したりする年にしようと思って、はい、でスケジュールはもうぼちぼちという感じで、逆に一つ一つをちょっと意識が飛ばないように丁寧にしていきたいなと思ってて、先にコロナになったので、ちょっとびっくりしてます。まあ、逆に言うと自分ご自身の思いとちょっとコロナが重なって、まあ、時間的には非常に余裕が取れるようにな感じ。そうですね、まあ、不幸中の幸いっていうやつですか。まあそんなこと言ったらね申し訳ないんですけども、まあ、50歳を前にして今年の暮れに50になるもんですから、人生100年時代ですしと思っていた矢先で、はい、とにかく今回はまあそうですね、そんなに、まあ、被害はないって言ったらなんか、うん、動くとこが逆に決めてなかったので、全てストップしようと思っていたですね、どこかの学校に入ったりとか、何か身につけるようなことっていうんですか、もっと深みを増した上で50歳に上がりたかったので、と思ってたんです。なるほど。ということはやっぱ、まあ、皆さん思いは多分一緒だと思うんですけど、活動できないっていうのはやっぱ、ね、目標があっていろいろな計画もされてたと思うんで、そうですね。でもびっくりよね、いやもうびっくりですね。もうおっしゃる通りです。もう本当にびっくりしております、はい、で全くなんか年の瀬を何回も、時が止まって、朝も昼も夜もよくわからない、やはり歌を歌って顔として自分が生きてる証を歌っていたっていうのを改めて、皆さんのおかげで、歌わせてもらったから自分の人生が完結、日に日にこう日ごとにしていたんだなってことを、
あの気づかされました。あー、なるほどね、うん、はい、まあでもこういう時だからこそ清水さんの CD をまた皆さんあのより深く聞いていただいて、でまだご存じない方がもしおられるようだったらあのちょっとお買い求めていただいて、たくさんいらっしゃると思いますので、うん、いえいえ、ビンゴ地区はもうほぼほぼいらっしゃいません皆さんご存知まで、はい、ご存知です、方ばかり、はい、で、まあ今日あの CD をおかけするんですけれども、はい、女の風林火山、ちょっとあの内容とあと作家の先生ご紹介ください。あ、はい、私はあの生まれも育ちも山梨県の甲府市なんですけども、はいはい、その甲府市が去年開府500年を迎えまして、はいはい、あの江戸時代から、お武田信玄から、うん、ね、あのそこの500年の歌を一昨年あの山梨大使というきっかけもあって作らせていただくことになって、うんうん、それで自分が詩を僭越ながらあの全部を書いたわけじゃないです、補助してもらってます、はい、うんうんうん、はい、それで、まあ、地元のシンガーソングライターの中澤慎太郎さんという方と中村大輔さんという方と組んで、はいはい、あの甲府市 の, あの市役所の皆さん、役所の皆さんも一緒に、うん、あの女風林火山というのをまずは一昨年ドネーションで、うん、あの一回地域限定で出したんです、あの思いがけずちょっといいんじゃないかというお声掛けをいただいて、うん、あのお調子者ですから、それじゃあもっとバージョンアップで、うん、そう思って楽器をもう少し足して、はい、リズムをもうちょっと早くして、うん、はい、それで作り直したのが去年の女風林火山ニューバージョンというもの。なるほど、はい、もう手作り感満載で皆様の地域 の, あの支えもあってっていう感じですね、うん、そうですね、うん、本当にあの自分の初心に戻ってっていうことで、うん、あのもう私 の, あの多分人物像っていうか、それがもう多分この歌に全部にきっとあの気性が荒くてあの皆さんにご迷惑かけながらここまで生きてきたっていうのがきっとありがとうっていうのと、みんな頑張ろうねっていうのが、うんうんうん、この歌に多分凝縮してくれてるような気がしますので、本当におかげさまで、はい、あのそのものズバリ不吉祥な清水麻里子は出てると思いますので、プロモーションビデオもめちゃくちゃかっこいいですから、はい、ぜひカラオケで歌ってみて、あーですね、いただきたい、はい、ありがとうございますあの嬉しいですご覧いただいて、あの昔から続くあの大事なものと、これから先のなんか新しいものと、なんか人間と AI となんかこうドッキングすればいいななんて思って、はい、あの着物美沙明美さんからいただいた赤い着物と、 あとニューヨークでその、まあ、知人からいただいたものとを着て、プロモーションビデオも、うん、みんなで手作りしました、はい、笑っていただけましたら幸いです。いやいや、とんでもございません。それでは曲紹介をどうぞよろしくお願いいたします。はい、こんな時です、みんな元気出して頑張りましょう。力強い曲だと思います。清水麻里子の女風林火山ニューバージョン、聴いてください。山に囲まれて育った私、山の向こうには夢があがり、山を越えろと教わった私の気性の激しさ、夏の暑
譲り、愛する人には一筋に天下を取って欲しいから、心の熱さはひたすら熱く、時代と化せよ心で生きる、この風土、このコーナーは瀬戸内ソウル許可局公認バンドザ・キング・オブ・プラネッツのボーカリスト、私 MC ブサイクが注目のアーティストやライブイベントを肩の力を抜いてご紹介するコーナーでございます。このコーナーをお聞きいただければ1を知って10知ったかぶれるというビンゴエリアのミュージックシーンにおいて人気大沸騰のお時間になっております。それでは早速参りましょう。今週の特集はこちら、夏は心の鍵を甘くするわご用心、スタンダードじゃない夏の歌特集。はい、お盆休みが明けました、この時期になりますと夏の風と秋の涼やかな風がですね、混在し始めるわけでございますね、そして空を見上げると巻雲なんていう、秋の雲も見えてきたりして、まあ、ここから年末に向けて時間の流れ方がスピードアップしていくわけでございます。ここのところでお送りしておりますスタンダードじゃない夏の歌特集っていうのも、時間の流れがスピードアップして、今週で最終回となりました。例によってヒットチャートな番組で流れてこない曲をお届けしたいと思います。タイトルがですね、ズバリ夕立です。ミュージシャンは我らが兄貴の三宅伸二でございます。簡単にプロフィールを、三宅伸二1961年宮崎県生まれ、ブルースやソウルに根ざしたロックンロールを歩み続けるボーカリスト、そしてギタリスト、そしてシンガーソングライター。1987年にモジョクラブでデビュー、1989年東芝 EMI すなわちメジャーレコード会社と契約、同時期覆面バンドタイマーズとしても活動します。モジョクラブ活動休止後はですね、ソロ活動を開始、全国各地で精力的にライブを行います。この精力的なライブ活動、ソロ活動でもう何度も何度も何度も福山に来ておられます。さまざまなアーティストとユニットを組みまして、ライブ活動を行ったり、活動多くのセッションでイベントなどにも参加、また今の清城&ナイスミドルの、バンマスとして活動し、清城さんと共作での楽曲も多く手掛けられております。近年ではですね、本邪魔か石塚さんと、ずくなしさんと
大西ゆかりさんなどさまざまなアーティストのプロデュースも手掛けておりまして、まあ弾き語りからバンドスタイルと独自のロックンロール道を突き進むというソロ活動はですね、現在でも北は北海道から南は九州沖縄まで年間180本以上に及ぶライブを行っております。はい、先ほど申しましたけどもう一度申しましょう。福山には何度も何度も何度も来ております。福山だけではございません。尾道にも何度も何度も笠岡にも何度も何度も来ておられます。そんな三宅伸二、本日今夜お送りする曲、夏らしい曲のタイトル夕立はですね、まあ、最近ギクシャクした男と女だけどこの夕立をきっかけに、ああ最近思いやりに欠けてたなという気持ちを改めるという世界観でございます。実に名曲、先ほど名前を挙げました本邪魔か石塚さんも大好きな曲としてですね公言しておられます。いかがでしょうか、リスナーの皆さんの中で、ああ最近思いやりに欠けてたなと思い当たる節がある方、この曲きっかけで一つ優しい気持ちになられてはいかがでしょうか。はい、それではお送りいたしましょう。三宅伸二で夕立、できることなら音量大にしてお聴きください。それではまた来週、 MC ブサイクでございました。夕立が空から降ってきた。僕らは粒濡れになった。空が突然泣きわめいた。僕らは喧嘩をしてしまった。水たまりにプライドが落ちた。君が突然泣きわめいた。この頃愛してると言っただろうか。君に愛してると伝えただろうか。不安な気持ちを聞いただろうか。君の Music Bingo Music Bingo The Music Bingo No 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 Music Bingo佐藤清兵衛の鎮守の森のお祭り囃子ミニミニコーナー。人が集い音楽に包まれる鎮守の森の村人たちの賑やかな晴れ時の非日常空間というわけでございますけれども、あー暑いなー暑いなー、たまらんなー、やっとられんなー、この暑さは一生続くんと違うかと思っていたら、あれ寝苦しいのなくなってないか。あさって23日は処暑という日だそうです。なんじゃ処暑。というわけでございまして、24節気の一つ、処暑。処暑。お酒どころ、お菓子どころ、なんちゅう、のところという漢字に、暑いと書いて、処暑なん、そうであります。暑苦しい名前の日じゃなぁ、と思っておりますと、暑さの峠を越えて、涼しくなり始める日なんだそうでありますな。処暑。ね、昔の人は、季節の変わり目に名前をつけてたんでありますな。少々ですけもう暑さも峠を越しますでしょうとかね、暑い暑い言うとりましたが少々が来ましたっけ、まあそろそろ過ごしやすなりますでなんて言ったのかもしれませんな。ところで夏は出会いと恋の季節、秋は別れの季節
ところが今年の夏は出会いも何もあったもんじゃありませんでしたな。夜店はない、見上がり踊りもない、よさこいもない、花火もない、帰省するな、飲み屋に集まるな、カラオケするな、ライブするな。ねえ、今年は特別な夏です。こんなスペシャルサマーいらんちゅう、まあ、なあ。まあそうは言っても夏が終わるとこう なんとなくね、こう秋じゃのみたいに、なんか寂しいのみたいになるのはなんでじゃろうかの。1973年オフコースの名曲僕の贈り物カバーで歌うのは、カンボジアの子供たちへの支援活動にも積極的に参加しているアーティスト、若菜さんです。僕の贈り物。には四季がありますでな、いいですね、春夏秋冬、よかったですね、四季があってね、暑い夏、別れの秋、もうそのリズムがめちゃくちゃになっておりますけどもね、まあ張り切って別れましょう。いやまだ出会ってないやないかちゅうてね。はい、佐藤清兵衛真珠の森のお祭り林ミニミニコーナーでした。ミュージックビンゴ、今夜もまだまだ元気に続いております。このコーナーは君の部屋をライブハウスにするスタジオ生ライブのコーナーです。本日はですね、8月の29日土曜日、グランドソウルカフェガンズで行われるベッチカルテッドフューチャリングトランペッター佐紀ゆかり、こちらのライブを前告知でお知らせしたいと思います。それではまず1曲聴いていただきましょう。ベッチカルテッドウィズフューチャリング佐紀ゆかりで、ウイスキーはお好きでしょう。
毎月行われているこのベッチカルテットなんですけれども、ピアニストベッチを中心にドラムスは私担当させていただきます、いただいております。でですね、まあ、通常であれば他にまあフロントで管楽器が入ったりとかするんですけれども、あのこのベッチカルテットの特色はダブルベース、お二方ベース、藤本仁さん、そしてですねエレキベースで前原清さん参加していただいているのですが、まあ、当日もしかしたらベッチデュオになるかもしれない、ドラムと打楽器。まあ、あのこのコロナの影響で、あのお仕事上なかなかですね、いろいろなところにあの行くのが規制されている方たちも、あの多々メンバーの中にもおられますので、いずれにしてもですね、いろいろ形は変わるかもしれませんけれども、このライブ自身はですねオンライン配信、そしてですねまたあのリアルな、お客様も入場制限でご入場していただいて行えればなと思っておりますけれどもね、以前やったライブから、お届けしたいと思います。ベッチカルテットフューチャリングトランペッター佐久間ゆかりでイパネマの娘、そしてふるさと、2曲続けてどうぞ。
この8月29日、まあ、あのトランペッターさっきゆかりさんが、まあ、あのフロントで彼女をフューチャリングしてあの彼女をオンパレードでやっていきたいと思ってますけれども、9月に入りましてベッチカルテと9月の20日こちらがバイオリニストの樋口里香さんをお招きしてまたベチカルテットフューチャリング樋口里香とやっていきたいと思っておりますので、まあ、あのいろいろとですねネットのブログそしてですねグランドソルカフェガンズのフェイスブックイベントページなどご覧になっていただいてチェックしていただきたい。そして8月この後半ぐらいからですねオンライン有料配信そして無料配信できるようにあの設備を整えていっておりますのでですねライブ感満載な感じのオンライン配信ができればと思っておりますのでこちらの方もご注目ください。それでは3曲をお届けしたいと思います。ブルーボサそしてマイウェイそして見上げてごらん夜の星を3曲続けてどうぞ。
歴史に名を残す。バラの町福山にライブミュージックスポットオープン。グランドソウルカフェガンズ。バンドライブからパーティーまで大型ホールでやってみませんか。あなたのサウンドをお待ちしています。グランドソウルカフェガンズ。電話084-927-0071。歴史に名を残す。ライブインフォメーション and ファックス。読む読む。ラッイエッ。9月19日グランドソウルカフェガンズでライブを行う TR ドンキーで思い出の渚。この渚に通りかたじる思い出す。ライブインフォメーションのコーナーやってまいりました。それではまずじゅんちゃん行きましょう。そうですね、10月に決まってるんですが、もうこの状態だとどうなるかわからないので、はい、一応お知らせはなしということで。もう本当わからんですよね。うん、でも計画を立てると何もないし、うん、こう難しいとこですよ。そうで、そのキャンセルの時期にしてもね、うんうん、ちょっとキャンセル その1週間とか1ヶ月とかあるじゃないですか、うん、それもちゃんと見極めないと、うん、負債だけ負ってそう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 っていう形になってもね、主催者さんも大変だから。大変です。もう早めの判断しかないですよ、うん、だからこっちの雇われていくじゃないけども、うんうんうん、お呼びいただく側もちゃんとこうね、分かりました、それだけにとどめてぐずぐず言わないようになとかね、うん、思う。だから本来ねそこもね、取り決めが本当あった方がいいんですよ、うん、そこで大体揉めます、うん、予約、まあ、例えば、何月何日に、まあ、あのミュージシャン何人お願いします、うん、って言われました、うん、1週間前にコロナだからキャンセルって言われても、うん、事情は分かるけれども1週間前じゃちょっとさすがにっていう、うん、あのホテルみたいな、うん、な、うん、2週間前なら小屋で、うん、直前だったら小屋でみたいな、うん、あのやっぱりそういう取り決めをしとけば、うん、あの心情的にはあのあれなんですよ、うん、分かるよってなるけどね、なるけど、うん、それでやっぱりね、あの営まれてる方たちって、うん、他にもたくさんいると思うんですよ、うん、そうだな、うん、だから私みたいにたまにっていうのはいいんだけど、うん、それで食べてらっしゃる方ってね、うん、やっぱちょっと大変だと思うよね、うん、あ、もう本当に、うんうん、まあ、そういったところもあのいろんな問題が出てきてるから、よりあの契約社会になっていくのかなと思って見たりはしますけれどもね、うん、まあでもそうは言っても野球は人を入れてやり始めてるから、うん、まあ、だからあのちゃんと気をつければいいんじゃないかなって僕は思っております、うんうん、その代わり相当気をつけないといけない。うまく付き合っていくのが今一番いい光の見え方かもしれない、うん、そうですね、うまく付き合うための新しいルールをね、俺らがみんながこうなんか構築していかんといかんのだろうな、うんうん、まあ、グランドソウルカフェカフェガンズもですね、あの何ですか、あの温度体温、はい、分かる、ピッピッってやるやつ、うんうん、でもあれね、うん、あのだいたい鉄の温度を調べるために開発されたものなんですよね、うん、それを人間が建設関係の人がだから、うん、だからそのどう言ったらいいんですよ、鉄の温度言ったら何千度ですよ、うん、それを、まあ、ある程度その大きい何千度と何十度が測るのを、まあ、人間用に開発してるんでしょうけど、うん、ちょっと若干誤差があるかなと。僕も聞いたその話、うん、あの体温計で測るのと、うん、そういうあの非接触の体温計で測るものでは、うん、温度の出方が違う、うん、そうよね、うん、だからどれを信じていいか分かりません私あの35度5分が平熱なんですけど、なんですけど36度5分ぐらいで出ると思う、うん、本当だったら体がねしんどい、うんうん、体温の低い人の、うん、あの
何ですか、36度5分は体温が平熱が36度5分の人の37度5分以上になるのかなとか、うん、そういうことってあるでしょ。しんどいわ、分かりやすい、あ、しんどい、それこれしんどいでしょ。しんどいしんどい。じゃあ36度5分で、うん、非接触が出てあの OK なんですよ、うん、体温計的に、うん、だけど自分的にはこれはもしかしたらっていう人も多いと思います、うん、だからもう、まあ、ようわからん、まあ、だから毎朝検温していただきたいと思います。私検温したら35度5分この間34度9分で出てましたからね。そのとの体温計が大丈夫それ天気予報の福山市のやつ、うん、本間気温じゃ天気予報がえ気温じゃ気温のせいかでもダメじゃないこれね俺の体温計がダメなのかよくわからんですけど体温ってのって気温じゃった、まあ、あのどんな持ちだ電子機器なんでちょっと気をつけていただきたい、うん、まあまあ常に最新のものでいきたいなと思います、ねはい、それでは MC 武作さん僕も予定が立ってません。あの例の3カ所のライブハウスの、はい、3つ目が決まるのを待ちかこがれています、はい、3つ目はだからあとはポレポレ分ですよね。ポレポレ分がどうするのかはもう有酸次第ということになります、ねうんうん、そうですね、うん、はい、そしてグランドソウルカフェガンズにおきましては8月の22日、ジャズボーカリストキミちゃんそしてギタリストのモンデンさんの2人によるライブそして8月の23日はジャズセッション、はい、そして8月の29日はベッチカルテットフューチャリングサキアゆかりそして8月の30日はオープンマイク9月の5日はジャズセッション9月の6日はですね、まあ、この辺であのアコースティック系であの活動されている大重鎮が5組揃いましてデコマサ、はい、ツーバット、はい、金太郎一座、みどりさんそして鼓草というですねもうコロナ逃げる、はい、大丈夫皆さんもう55はオーバーされてる方たち毎週何ですかその特製幕の内弁当、はい、すごい活気じゃないですかその5組だけでだけどこれ本来ね4月にあそうでしたよねある予定が9月なんですが、うん、コロナの状況によってはって感じうんはい、そして9月の12日は純ちゃんと私たちはですね、はい、あの岩国ダンスパーティーただ今日ですね、うんうん、ダンスの先生から8時以降今日お時間ありますかっていう問いかけが来ておりましたので、はい、何のご相談かなとそれもね、うん、考えてたもうほんまですもうちょっとあもう嫌な予感がするとこれででもキャンセルになったらどうしてるんですかさっきのキャンセルの話じゃないですけどいやもうしょうがないですオンエア聞いてもらってから話しまあでもあの、はい、まあでもねあのお付き合いの深さにもよりますからそう、ね、もうそれはね人情の問題よ、はいうん、人情の問題はいわ、はい、かりました、はい、じゃあその判断でいきたいと思いますはいはい、この番組はガンズミュージックエンターテインメントの提供でお届けいたしました。それでは最後の皆さんご一緒にせーのバイバイありがとうありがとうねありがとうありがとう、yeah!